さて出来上がりはどうですかね。よいしょ。暑そうやね。いやー暑い。よいしょ。どう出来上がりいいわかんない。これちょっと柔らかいかもしれない。ちょっと水足りなかったかな。わからない。ちょっとダメかな。いや、いけるネギがあればいけるさ。ネギがあればいけるよ。今日はね、この前使ったタレをかけていって、で今日は、ね、こちらのネギ、ちょっといつもと違うやつ救済しなきゃいけなかったから救済してきました。これをかけていきますね。はい。もうすぐ秋っていうことで、秋になると出るキリンの秋味というビール結構好きなんですよ。このなんか柄もすごい秋っぽくてすごい好き。昔から好きでよく買ってるんですけど、いや今日は飲みたいけど、今日は明日の都合で早く帰らなきゃならないんで泊まれないんで、今日はというかお仕事前に飲んじゃダメだそう、どっちみち飲めないんですけど、これでもね、やっぱ旬のものというか季節を感じたいから、これはお家に帰ってから飲みますかけすぎで、パンナのね救済のために買ってきましたんで、これこんなたくさんあるけど今日までの賞味期限なんで、今日中に飲んでビールの代わりに飲んできます。うまい特納だからね。そして今日は以前ゆいの缶詰詰め所に買いに行ったんですけど、その時に買ってもらったこれを一緒にかけていきたいと思います。とりあえずネギを半分ぐらいいっちゃう。いやー、やっぱこのメスティンがねいい感じに大きいから、なんかネギがちょっとあれだよね、映えない。これだけでも十分ネギ入ったんですけど、どうでしょうかね。よいしょ。そしてね、このシーチキンを乗っけないでそのまま食べようかな。いただきます。普通にうまい。今日はね、いつも夕飯を取るんですけど、今日はちょっと早く帰んなきゃならないから、お昼ご飯でこのネギを食べるシーンを撮らせていただいてます。ちょっとねスタイルを変えなきゃいけないので、明日のねちょっと地元の方に、ちょっとここは函南町っていうところなんですけど、私が住んでるところは富士市ってところなんで、こっから東名だと1時間もかからないですけど、下道通っていくと1時間半以上かかる場所にあるので、明日午前中にちょっとお仕事があるから帰りますのでね、なのでお昼ご飯にとってます。うまい。やっぱこのタレがうまいわ。大正解だね。ネギもうまいし、救済してうまい。ニンニク効いてるなこれ。シーチキンも食べてきます。うまい。うまいな。飲みてー。最近ちょっとでもまた胃の調子が悪いですよね。胃の調子が悪いからかけちゃおうかな。胃の調子が悪かったらねなんかネギのかき氷みたいな。おいネギいただきます。うまい。ごちそうさまでした。
りがとうございました。ねぐら